もアホみたいな乱戦力をしているカードは、聖の兆候と言う。武将でもなければ、武勲を上げてもいないにもかかわらず、2コスト武力8気合を所持し、白兵戦闘においては、あの武蔵坊弁慶と同様の性能を持つと言われています。一般的にスペックの高い生物は、計略性能の控えめなことが多いのが当たり前。しかし、聖の兆候は、情報修正によって、式炎で武力プラス9、乱戦速度2倍という、とてつもない性能を手にしてしまい、この計略一つで、亡霊から城を守ることも可能です。このように、武力と計略性能で、コスト対最強プラスの戦闘能力を持つ聖の兆候ですが、一つだけ、致命的な欠点がありました。それは知力の低すぎる。聖の兆候は、味方を一部隊犠牲に自身を強化しますが、知力の1しかないため、あの部隊流派1をもってしても、知力3にしかならず、ダメージ計略で倒された場合、自身が生贄にした部隊と共に、地城の端で静かに眠ります。それが、高い性能と引き換えに知力を捨て去った生き物、聖の兆候です。道を切り開く。沈まれ！沈め！放て！うわぁ！助けてくれ！沈まれ！流派発動！身の肩！かかれかかれ！進め！発射！おい、そこの雑魚、俺様の代わりに死ね！ジ・エンド・テンツ。気に食わ！沈まれ！ごめんなさい。発射！勝負はここからだ。徳川の誇りを見せつけよ。叩き壊して。流派発動。三の肩。出ろ。放て。出ろ。気に食わん。出ろ。ごめんなさい。見やれ、これぞ神妙なる大岡さばき。倒れん、倒れんぞ。我が魂を銃弾に込め、この天下を守り通す。沈まれ！よっしゃと俺様を逃がした。やってしまった。放て。ジ・エンド・テンツ。進め。放て。私がこの国を守らねば。
頼るんだろ。送ってやる。勝負はここから。沈まれ。放て。我が魂を銃弾に込め、この天下を守り通す。沈まれ。使命を果たしてみせる。おい、そこの雑魚、俺様の代わりに死ね。ジ・エンド・テイザー天気開放。義士たちよ、沈まれ。すげえ。気に食わ。出ろ。放て。出ろ。出ろ。私は無力だ。出ろ。勝負をかけたら流派発動。三の肩。はやった。やってしまった。ごめんなさい。今回は2試合やるよ。果たしてみせる。うなれ。地獄に送ってやる。私にお命じください。進め。沈まれ。うなれ。沈まれ。進め。うなれ。皆待たせたな。今こそ反撃の時だ。見やれ、これぞ神妙なる大岡裁き。
私がこの国を守らねば。丸くは収まらんのか。腹を切ります。流派発動。三の肩。使命を果たしてみせる。助けてくれ。うなれ。取り調べん。進め。うなれ。流派発動。三の肩。うなれ。みな待たせたな。今こそ反撃の時だ。徳川の誇りを見せつけよ。この国を守る。従う者か。見やれ、これぞ神妙なる大岡裁き。沈まれ。流派発動。二の肩。その程度の攻撃、びくともせぬわ。おい、そこの雑魚、俺様の代わりに死ね。丸くは収まらん。うなれ。うなれ。道を切り開く。やってしまった。使命を果たしてみせる。流派発動。一の肩。うなれ。進め。うなれ。うなれ。私にダメージください。でぇ、しゃっしゃと俺様を逃がすか。かっか。お相手には電子流派1があるので、最後までしっかりやっておきます。結局俺を頼るんだろう。見やれ、これぞ神妙なる大岡裁き。その程度の攻撃、びくともせぬわ。進め。前期解放。私がこの国を守らねば。従うものか。
ご視聴ありがとうございました。